行きます。乱暴なかき氷屋さん。こんにちは、毎日ご飯のお母さんです。今日は私の大好きな宇治抹茶かき氷をお家で思う存分食べるために抹茶蜜を作ろうと思います。まずは小さなお鍋で白蜜を作ります。そこに水 150ml と砂糖 150g を入れます。鍋を火にかけて砂糖をしっかりと溶かしていきます。今日の白蜜の出来上がりは 240ml 前後になるかと思います。これくらいの量の砂糖であれば常温の水にも溶けるのですが、日持ちをさせるためにも必ず一度沸騰させてくださいね。はい、しっかりと砂糖が溶けたら火を消します。このまま粗熱が取れるまでしばらく冷ましておきます。白蜜を冷ましている間に抹茶をふるっておきます。今日は大さじ2の抹茶を使おうと思います。茶こしが小さいので大さじ1ずつふるっていきます。茶こしがなければ目の細かいざるなどで代用しても大丈夫ですよ。こんな感じでスプーンやヘラなどでこすりつけるようにして抹茶をふるっていきます。わざわざふるのは面倒に感じるかもしれませんが、ふるっておかないと白蜜と混ぜるときにダマになってしまうんです。このひと手間でサラサラでより美味しい抹茶蜜になるんですよね。ということで大さじ2の抹茶をしっかりとふることができました。それでは粗熱の取れた白蜜と抹茶を混ぜたいと思います。一度にすべて混ぜようとすると混ざりにくいので、少量ずつ白蜜を入れて丁寧に混ぜていきます。ちなみに皆さんはどんな味のかき氷が好きですか？私が一番好きなのはやっぱり宇治金時ですかね。でもお店で食べるとなると結構いいお値段なんですよね。そんな時にドラマの団地の2人で抹茶蜜の話を見て、そうか家で作ればいいんだと思って早速作ってみたんですよ。そうしたらとっても美味しいんですよね。かき氷機さえあれば暑い中外に出かけていかなくても自宅でいつでも宇治抹茶かき氷が食べられるっていうのはもう最高ですよね。この蜜を牛乳で割ればそれこそお店で出てくるような抹茶ラテにもなるんですけれども、それもすごく美味しいんですよ。抹茶に加える白蜜の量ですが、これはお好みで決めてもらっちゃって大丈夫です。しっかり甘くてさらりとした抹茶の風味を楽しみたい場合は白蜜をたっぷりと入れてください。逆に濃い抹茶の風味を楽しみたければ白蜜は控えめにしてみてくださいね。もし白蜜が余ってしまってもガムシロップのようにコーヒーに入れてもいいですし、煮物などの味付けに使ってももちろん大丈夫です。はい、これで抹茶蜜の完成です。美味しい抹茶蜜ができたのでかき氷を作ります。今日はこのかき氷機を買って初めて使うんですけど、うまくいくかな。うわー、なんかカチカチ。あ、いった。いった。じゃあいきます。ほい。乱暴なかき氷屋さん。じゃあいいかな、いきますよ。
氷はこんな感じにできた。じゃあ早速盛り付けてみます。多分氷一つで1人分ぐらいだと思うんだよね。一回途中で抹茶蜜入れます。美味しそう。でまたさらに足して、自家製なので抹茶蜜がたっぷりあるからね、薄めに作ってもたっぷりかけるとちょうどいい感じになるんですよね。お店みたいにドロッとした抹茶蜜じゃなくても。この辺で一回もう一回入れよう。ここに練乳も入れます。うわー、美味しそう。で、今日は豪華に煮た小豆も。はい、これで美味しそう。出来上がりです。では溶けちゃうので早速食べてみますね。お、美味しそう。まず抹茶のところから。すごく美味しいです。甘すぎなくて、だけどこうスーッと鼻に抜けるような抹茶の香りがすごくいいですね。あ、練乳と合わさってるところがめちゃくちゃ美味しい。抹茶蜜も苦いんじゃなくて、ほんのりお茶の苦みはあるんだけど、甘さと練乳とですごい美味しい。でも練乳がなくてもね、全然抹茶蜜だけでも美味しいと思います。口が北極。美味しい。このかき氷機なんですけど、私は Amazon で購入したんですが、確か2600円ぐらいだったんですね。で、この抹茶が1袋、確か 100g だったと思うんですけど、入って、確かね、800円か900円だったんですよね。大さじ1が 15g なので、もう何回も作れる。それですごい量の抹茶が作れるので、こうやってコスパもよくお家で楽しめるので、すごくいいと思いますね。一つ注意点は、これ加熱はしてないんですね。蜜は加熱してるんだけど、抹茶を入れてから加熱してないっていうのと、色とか味に変化しやすいので、抹茶っていうのはなるべく作ったらすぐに冷蔵庫保存にして1週間程度で使い切ってくださいね。ということで、今日の動画はここまでです。最後までご覧いただきありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。また見てね。